うわーミスったー。うわ、アイテムとりあえず。さあ始めました VWX、 どうもかけえもんです。よろしくお願いします。どうぞ最初にさ、悪い実スタジアムセットー。さあということでまずアイテムを回収していき、 OK よ。よし、オッケー。さあ、まずここね。はい、もうここは、あー、アイテム。あ、取れそうでねえな。まあ、でも大丈夫。オッケー。さあ、まずね、やるしかない。うわー、ちょっと11位か。オッケー。さあ、行くしかない。さあ、オッケー。さあ、ということでね、行かしていきたい。よし、オッケー。さあ、オッケー。さあ、まずここね。よし、オッケー。さあ、ここキラー使おう。あえて使います。キラーとスターあるからね。さあ、そっから行こう。うわー、ちょっと、もうちょっと手前で止まってほしかったけど、まあ、しょうがない。オッケー、さあ、行くよ。はい、ここ行くしかないね。うわー、ちょっとサンダー来ねえか。まあ、でも、さすがにしょうがないっすね、まだ。まだしょうがない。オッケー、行くしかない。オッケー、さあ、かわした。オッケーよ。オッケー、さあ、まずここね、アイジャンプしていく。オッケー、今1位。でも行くしかない。ここミスったら結構きついで。オッケー、さあ行くしかない。よし、オッケー、いいよ。オッケー、さあ行くしかない。さあ行くしかない。オッケー、さあそのアイテム注目。オッケーよ。さあ何が来る。うわー、3つか。防御だったらいいんですけどね。オッケー。さあ、ここちょ、あえて投げて挑戦。よし、オッケー、当てた。オッケーよ。オッケー、さあ、この行こう。はい、オッケー。うわー、4位、3位。よし、なんとか、最初にしてはすごい成績のスタートだったんじゃないでしょうか。はい、ということで、第2レースは DK ジャングルスタートー。さあ、ということで本日のプレイヤーネームを発表します。本日のプレイヤーネームはルキくん、かっこいいということで、白岩ルキさんでございます。白岩ルキさんはもう JO1 がデビューした時、まあ、ちょっとプロデュース101っていうオーディション番組から見てたわけではないんですけども、ネプリーグに JO1 全員で出てた回があったんですね。でその時にやっぱりルキさん、白岩ルキさんやっぱ一番かっこいいなって本当に思ったんですね。で、まあ、正直情報解禁された時マジ嬉しかったのが、映画の熊田凛香さんとダブル主演した映画、夜が明けたら一番君に会いに行くというね、ドラマで、あ、ドラマじゃない、映画で、もう見まして、つい先日見てきたんですよ。本当に、かっこよくて、本当に楽しみですね。で、かっこよくて、あ、楽しみですねっていうのはちょっと忘れてほしいんですけど、かっこいいし、その中で、なんか別の魅力も伝わったので、個人的にやっぱすごいなと思いました。なんか美術のなんか練習もなんかしてたっていうのをなんか記事で読んだことがあるんで、本当に白岩さんっていうのはすごい。この作品にかける思いっていうのはすごく感じました。またね、次のドラマとか、まあ、JO1 の皆さんも含めて、ドラマ映画で活躍していくことをね、心の底から、望んでおりますし、白岩さんの今後の活躍に期待です。さあということで、まずアイテムを獲得していく。さあ、オッケー。さあ、まずアイテムを獲得していく。オッケーよ。犬いね。オッケー、ここ投げちゃう。
さあ、ということで。おー、マイガーリー。オッケー、行くよ。オッケー、さあ、ということで、アイテム回収していく。うわー、なんで当たったのかもうわかんないけど、これ。オッケー、いいね。よし、もうこれ、キラー行くよ。ちょっと何かの GO、 何かの GO、 OK OK、 さあ行こう、 GO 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 GO。 何人抜かした？まあでもいいや、ベリグ。はい、ということで第3レースはメイプルツリーハウス、スタート。さあ、ということでまずここアイテム回収していき、オッケー、いいね。よし、ここに置いてく。オッケーよ。さあ、ということでまずここに行かしていきたい。オッケー、そこダブルは取らなくてもいいか。まあいいや、まだまだ締め直してね。いけるよ。オッケー、ナイスカバー。オッケー、さあまずアイテム回収して、オッケー、くくよ。よし、オッケー。狭いところのクラクションは火を吹くぜ。いいね、いいね。よし、オッケー。よし、オッケー、じゃあ今2位だけど、ちょっと油断禁物だ。うわー、ミスター。なんか視聴者の方がね、壁で消すことができるんだよね、なんか甲羅とかを。なんかその方法がちょっとね、わかんないんで、ちょっと練習してもちょっとできなかったんで、ちょっとコツとか教えていただけた、いただけたらなって思うんですよ。ちょっと壁消しのコツ、ちょっとね、偶然とかになっちゃうんで、ちょっといろいろとコツを教えていただければなって思ってます。ちょっともちろんウィキペディアじゃんや、なんか攻略サイトとかもなんか調べたりとかするんだけど、正直ちょっとよく分かんなかったんで、やるしかない。さあ、ということでここ生かしていくよ。オッケー、オッケー、さあ、相手こっち行く。危な、うわ、危な、あれ危ねえ。よし、危ない。うわ、てかラッキーじゃん、4位でキラーとか嬉しい。いけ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 、さあそのまま行こうぜ、行こうぜ、行こうぜ。オッケー、いいよ。さあ、ちょっとここどこで投げるか重要なんだよな。ちょっとあえてここで投げてみた。オッケー、行くよ。うわー、きついて。うわー、もうめちゃくちゃだ。アイテム取れなかったし。5位。はい、ということで第4レースはサンセット荒野、スタート。さあ、ということでまずここアイテム回収していく。 OK、 いいね。オッケーよ。よし、オッケー。さあ、まずこうアイテム回収していく。よし、さあ行くしかない。さあ行くしかない。よし、行くしかない。よし、クラクション。うわー、ミスター。うわ、アイテム取れず。うわー、ついてない。うわー、全然間に合わへんかったやん。
行くか。だからコインはこれで10枚になった。おーよしよしよし、ラッキーボーイ。よし、オッケー。そっから大躍進だよ。オッケー、今1位だけど、ちょっとここ油断禁物だな。行くしかねえべ。うわー、コインか、これ使えねえべ。よし、オッケー、行くしかない。わあ、テレさん取られた。わあ、きつい。わあ、7位。うわあ、ちょっとこれちょっと嫌な7位だな。悔しい。はい、ということで第5レースはリボンロード。よし、行くさ、行くしかない。さあ、行くしかない。セクションへ。よし、行け。うわあ、もうめっちゃ踏んだり蹴ったり。さあ、まずここでシングル取っていくよ。オッケー、いいね。オッケーよ。うわーマジか。まあでも大丈夫。さあ、ということでまずここアイテム獲得していく。オッケーよ。よし、オッケー。うわーマジなんだか。ちょっと行くしかないな。まずさあ行くしかない。さあ行くしかない。よし、オッケー、さあ行くしかない。さあ、オッケー。さあ、アイテム使わせてほしい。オッケーよ。オッケー、さあここから大躍進していきたい。オッケーよ。さあ、今7位。よし、6位。おーし、オッケーオッケーオッケー。おーよし、来た来た来た。今1位。おー、なんかいろいろあって1位。やった。よし、オッケー。さあ、ちょっとある程度距離離さねえと。オッケー。よっしゃー !1位!よっしゃー!なんだかんだね、ありましたけど、なんとか1位。